はい、まあ、久しぶりに今回ね限定のやつをラーメン買ってきたんですが、冷やし中華、ちょっと氷入れまして、タレを入れたので、まあ、ちょっとこういう風になりますけども、いただきたいと思いますね。うん、なるほど、確かに冷やし中華の味ですね。うん、でこう なかなかの麺の味で、このね、うん、わかめも柔らかくて、海藻サラダが効いた、まさに冷やし中華そのものって味ですね。確かにこれはさっぱりとしてきて、それでこの爽やかな味わいが良いですね。でこの、うん、感じで、冷やし中華の味わいとさっぱりとした感じがいいですね。やっぱ夏は多いですね。ちょっとまあ夏にラーメンっていうとね、あのちょっとこう暑いんですけども、まあ冷やし中華と食べられますね。でこの さっぱりとした味に、このさーっとしたいい味わいがいいですよ。本当に美味しい、本当夏って感じです。生姜もよく効いててね、海藻もよくて、ちょっとここにあのベーコンみたいなあの肉のやつがあると嬉しかったんですけども、あと卵ですね。それがちょっとないのは残念ですけども、まあなかなかのさっぱりとした美味しさ、タレもちょっと酸っぱい感じで、なかなかいい風味を出してるなという感じです。どうもありがとうございました。